オーデン。任せてくれ。時は天明7年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任についた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は衝撃を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。荒野に一人男が立っていた。その者、弱きを守ることに身を捧げた強く気高い戦士であった。胸に湧き上がる期待にかきたてられ、男は名もなき荒野を進んでいく。正義の誓いのため刃を交えられる強敵が、己の才能を存分に震える戦場が、この地の果てに待ち受けていると信じて。いざ尋常に一本目勝負か。勝者ウォーデン。己を知らねば私は倒せんぞ。二本目勝負。行くぞ。行くよ。おろかな。行くぞ。勝者ウォーデン。この地の民は私が守る。縦横無尽に動く影と戦うことになるとはな。洛中三門前。いざ尋常に一本目勝負。行くぞ。行くぞ。
間あわらば、うん、勝者ウォーデン、己を知らねば私は倒せんぞ。2本目勝負、愚かな、そこだ、あわらば、どうさ、完勝、勝者ウォーデン、この地の民は私が守る。相手を見極めるのだ。かなわぬと分かって引くのもまた有ある行動であろう。隅田川。この先に行くのは俺の方だぜ。いざ尋常に一本目勝負。逃がさん、愚かな、行くぞ、行くぞ、勝者ウォーデン、己を知らねば私は倒せんぞ。2本目勝負、愚かな、行くぞ、逃がさん、行くぞ、勝負あり、勝者ウォーデン、その魂に安らぎがあらんこと。その力は何のために手に入れた。己も理解できない愚か者は武器を捨てよ。外流島羊の国。いざ尋常に一本目勝負。そこだ、愚かな、
干渉。勝者ウォーデン。己を知らねば私は倒せんぞ。2本目勝負。行くぞ。でやっせやせやせや。あそこだ。行くぞ。でやうん。で勝負あり。完勝。勝者ウォーデン。この地の民は私が守る。相手を見極めるのだ。外流島牛の国。いざ尋常に一本目勝負。行くよ。愚かな。行くぞ。勝者ウォーデン。己を知らねば私は倒せんぞ。2本目勝負。行くぞ。ウォーデン。その魂に安らぎがあらんこと。民を苦しませる盗っ人には容赦せん。お前も覚悟の上である。カムイコタン下月。いざ尋常に一本目勝負。くっ、せっ、そこだ。行くぞ。でやうっと。でやでや。行くぞ。でやうっと。完勝。勝者ウォーデン。己を知らねば私は倒せんぞ。2本目勝負。愚かな。逃がさん。行くよ。
ウォーデン。その魂に安らぎがあらんこと。子供が元気なことはいいことなのだが、刃を向けるのはいただけんな。最初は、うわ。外流島、牛の国。いざ尋常に一本目勝負。行くぞ。でや。逃がさん。でや。行くぞ。でや。でや。行くぞ。でや。と。勝者、ウォーデン。己を知らねば、私は倒せんぞ。二本目、勝負。行くぞ。でや。行くぞ。でや。でや。で。投石用意、放て。勝負あり。勝者、ウォーデン。この地の民は私が守る。まずは病を治すことに専念してはどうだ。お前のような戦士とは全力で戦ってみたい。うずき。お前はこの国でも指折りの実力者と見える。構えよ。正々堂々お前と戦いたい。ふん、この柳生十兵衛、もう死闘はせんと思っていたのだが、加減はできんぞ。ウォーデン VS いざ尋常に一本目勝負。行くぞ。でや。と。でや。でや。あ、そこだ。行くぞ。でや。でや。完勝。勝者、ウォーデン。
己を知らねば私は倒せんぞ。2本目勝負。行くぞ。ディア、この地の民は私が守る。今回は私に軍配が上がったようだ。戦いを楽しめたのは久方ぶりだったよ。感謝する。苦しい。こんな価値のない滅びを何もかも。苦しむ弱き者のためお前を倒す。ウォーデン、いざ尋常に一本目勝負。来るな。愚かな。愚かな。愚かな。来るな。愚かな。己を知らねば私は倒せんぞ。許せぬ。2本目勝負。つらぎがあらんこと。
戦いを終えたオーデンの視界に広がる一面に乱れる異国の花で、その美しさに闘争の火はどこかへと消え、眼前の光景に心が囚われた。しかしかの男はオーデン、誇り高く忠実に最も優れた価値観を体現する騎士である。彼は花景色から背を向けると再び見果てぬ理想へ歩み出すのであった。静か御前の城下商店から数日後、オーデンは流浪の旅を続けた。彼は剣をその手に握り、幾多の場所を見の地にも平穏は、闘争は繰り返される。平和を願う己の剣を振る場所を求めていた。彼の探求は騎士の治める地にて終わりを迎えることとなる。傭兵となったオーデン、ここで運命に巻き込まれる。己と信念に苦悩しながらも彼は歩み続けるだろう。弱き者のために、祖国のために、正義のために、そして名誉のために。オーデンとしてやるべきことをしたまで。サムライスピリッツ。